そして次はですね、こちらトレーニングの意味についてちょっと考えていきたいなと思っています。中村トレーナーはアメリカと日本の違いについて、このトレーニングの違いについて、こんなことも伝えています。一つの答えを求めないこと、やり方は個々を尊重する、一つの正解を定めるほど人間の体はまだまだ解明されていないから、というようなことも言っているんですね。日本、やっぱりアメリカでは本当にトレーニングであったりとかはもう自己責任というふうに言われているそうなんですね。まあもちろん日本でも自己責任だというような、自分で責任を持てというような教え方をされている方もたくさんいると思うんですけれども、本当に自分でどんなふうにトレーニングプログラムを作ればいいのか、どんな効果があるのか、またこのトレーニングはこの動きにどんな風につながっていくのか、そういうところも考えていきながら、自分で鍛えていく、成長していかなければいけないというようなことも言っているんですね。これは選手自身で考え出して正解を探していくのかなというふうに思います。まあ本当に解明されていないものに対して追い求めていくというのは本当にリスクがあるし怖いものがありますよね。中村トレーナーはそんな感情についてもこんな風に伝えています。強いアスリートほど自分の意識に敏感な一方で、自分のやり方、成功した方法を守りがちです。でも体は同じ動き、同じトレーニングを続けていると機能を退化させることにつながりますというふうにも言っているんですね。なので自分の中でやっぱり新しいものであったりとか、またはわからないもの、まだ解明されていないものにどんどん追求していって、そして今までのマンネリしたトレーニング、もっと一定的な定期的なトレーニングをどんどん進化させていくことにも必ず大切になってくるというふうにも言っています。もちろんですね、基本的な考え方、鍛え方というあると思います。知識であったりとか経験を生かすということも大事になってくると思いますし、いろんなことを、または踏まえていきながらトレーニングをすることも大事になってくるんですけれども、自分の最善の方法を見つけ出していく、これが大事になってくるのかなというふうに思いました。また中村トレーナーはトレーニングをする上でとても大事なことはこれだというふうにも言っています。それが自分の体を理解することということも言っているんですね。それはですね、中村トレーナーはまだ現役の時、まだテニスをしだした時ですね、テニス留学をした時なんですけれども、その時にアメリカ的なものだったりとか考え方に惹かれたり、欧米人の戦い方を真似しようとしたというふうに言っていたんですね。でもですね、日本人の強さ、持久戦や体力、精神力に持ち込んだ方が勝てる可能性があるというふうにも考えたそうなんですね。一人一人の骨格だったりとか特徴に合わせたトレーニングをすることが大切だというふうにも言っています。ついついこの海外選手のやり方って本当になんか惹かれますよね。まあ魅力的だし、かっこいいし、成果も出してるし、ついつい真似したくなるんですよね。日本人にもできるんじゃないか、俺にもできるんじゃないか、よしこれ真似してみようっていうふうに飛びついちゃうんですよね。本当にわかります。体を大きくしよう、もっともっと胸筋を鍛えようとか、肩を鍛えようとか、足を鍛えようとかって思いますよね。もちろんね、それは間違ってないかもしれないんですけども、ついつい惹かれちゃうのは本当にわかります。ここで僕はですね、前にですね、メジャーリーグで活躍していたイチロー選手が言っていた言葉を思い出しました。イチロー選手はこんなことを言っていたんですね。僕も結構ウェイトトレーニングをやったというふうに言っています。大きくなったからいいなっていうふうに、嬉しくなったというふうにも言っていたんですね。本当に、春前、本当にまだシーズンする前ですね、その時にすごいウェイトトレーニングを教えたというふうに言っています。ただその時にウェイトトレーニングをしたことによって春先スイングスピードが落ちて回れなくなるというふうに言われていたそうなんです。シーズンが始まるとだんだん痩せてくる、トレーニングをする時間がなくなるので少しずつ絞られてきて、それでだんだん6月7月になってきて、シーズンが終盤になってきて、やっとスイングスピードが上がってくるというふうに言っています。それがですね、自分のことがやっぱり合っていなかった、自分のトレーニングが合っていなかったというのが答えだというふうに気づいたそうなんです。これに気づくのに、イチロー選手本人が言っていたんですが、6年7年同じことを繰り返していたというふうに言っていたんですね。いやー、これイチロー選手でもこんなことを言うんだなというふうに思いました。いや、イチロー選手でさえもこんな、まあこれ間違いじゃなかったのかもしれないんですけれども、これが良くなかったんだと気づくのに6年7年かかったって、なんか少しホッとしますよね。本当にイチロー選手はついつい、もう本当に常に1日1日1年1年本当に最新のトレーニングをしていた、効果的なトレーニングをしてたんじゃないかなっていうふうに思いますけれども、こんな失敗もしていたというようなことを聞くと、やっぱりイチロー選手もこう人間なんだなというふうに思いますよね。イチロー選手は自分の持って生まれたバランスを崩してはダメだと、
人体を理解すると動きとかトレーニングにだいぶ差が出るというふうにも言っています。本当にですね、すぐ横にある成功例だったりとか魅力的なものに飛びつくのではなくて、自分のことを理解して、人体を理解して、自分の良さだったりとか強みであったりとか、そういうところを伸ばしていくトレーニングというのはどんなものなのかと考えていって、研究していっていく方が本当に質の高い、自分に合った本当にオリジナルのトレーニングになるのかなというふうに感じましたね。では中村トレーナーは指導するときにどんなことを注意しているのか、それについてもコメントを伝えているんですね。皆さん、この指導するときのポイント、とても気になりますよね。もちろん監督だったりとかコーチだったりとかはとても活かせると思うんですけれども、皆さんが例えば学生の方だったら、先輩から後輩に伝え方だったりとか、どんなところを注意して見ればいいのか、どんなところを伸ばせばいいのか、そして気をつければいいのか、そういうところがですね、中村トレーナーはとても詳しく教えてくれています。それがですね、どうすれば選手の潜在能力を最大限に発揮できるのかを考えるというふうに言っています。それは体型であったりとか、リズム感、筋力、走力、持久力などを総合して、いろんなところの側面から判断するというふうにも言われています。これはトレーニングの先にあるテニスを理解できてないと、中村トレーナーだからこそ言える本当にコメントなのかなというふうに思います。またですね、これはどういうところを武器にできるのかということについてもですね、こんなことを言っているんですね。目先の結果ばかりを追うのではなく、長期的なプランも考える。今足りない部分と将来必要となり得る部分、この2つの側面からアプローチしていくことが大事だというふうに言っています。今勝つ技術とプロで勝つ技術は一緒ではない。将来プロで勝ち続けていくために何が必要なのか、こういうことも大事だというふうにも言っているんですね。皆さん、小学生からテニスを始めた方、中学生、高校から始めた方、たくさんいらっしゃると思うんですけれども、本当に小さい頃からテニスを始めた時に、試合で勝つ方法だったりとか、または中学生で勝つ方法、高校生で勝つ方法って多分変わってきたんじゃないかなと思います。もちろんできることが増えてきたということもあると思うんですけれども、本当に小学生であったりとか、例えばラリー中心だったかもしれません。中学生、高校生になってくると、パワーであったりとか、スピードであったりとか、少し戦術であったりとかを考えなければいけなかったりとかすることもあったと思います。そして大学生、社会人になってくると、本当に試合のためにどんなふうな準備をすればいいのか、ピリオダイゼーション、ピーキングであったりとか、食事であったりとか、いろんなことをですね、総合的に考えていかなければいけなかったりとかすることもありましたよね。自分のそのできることがだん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 分かってくるようになってきて、そして自分の武器を増やすことができるようになっていて、勝ち方だったりとかというのはその場その場で変わってきたと思います。なので、その時のその一瞬のその期間の時に勝たなければいけないことも重要なんですけれども、その先の1年後、2年後、3年後を見据えて、どんな風な選手になっていくのか、プレイヤーになっていくのか、そのために今何をするのか、トーナメント、そして世界への階段を一段ずつ一段ずつ登っていくためにどんなことが大事なのかを見据えてトレーニングに励んでいく。先ほどもお伝えしましたけれども、自分がどんなプレイヤーになっていきたいのかというのを明確にしていき、そしてそれを指導者と共有していくことが大事だということも言っています。これは指導者としての質だったりとか、または伝えていくこと、後に続けていくもの、それを伝えていくものの立場として本当に大事なことを教えてもらいました。プロフェッショナルであること、そして他の選手と差別化に関して彼女は徹底していました。食べられる食品の幅を持っている、そういう選手は強くなるというふうに言っているんですね。